デビッド・カルーソはアメリカ合衆国の俳優、ドラマ CSI マイアミの保冷処刑役で知られている、ニューヨークシクイーンズ区出身にてイタリア系の父親とアイルランド系の母親の間に生まれる、10代の頃から演劇に打ち込み、高校卒業と同時に俳優活動を開始、1976年には TV シリーズライアンズ、 ホープの1378話の回にベルボーイ役で出演。これが最初の TV デビューとなった。1980年に早くで映画デビュー。その後は主に映画を中心に脇役で多くの作品に出演していたが、1982年にはランボーや愛と青春の旅立ちといった大作映画に起用され幸運を得た。また、 1981年から83年まで放送され大ヒットした連続 TV。ドラマ、ヒルストリートブルースで悪役に奮して、レギュラー出演。この強烈なイメージを残したギャング役が評判となり、たちまち知名度を上げた。以後は、誘惑、チャイナガールでも主役級の重要な役どころを演じ、存在感を見せる。1990年代に入り最初の当たり役となった。 NYPD ブルーで一躍有名になる。このドラマでエミー賞にノミネートされた他ゴールデングローブ賞、主演団優勝を受賞し、スターの仲間入りを果たした。以後、映画と TV の両面で活躍を続け、1995年に公開された映画、死の接吻とエロティックスリラー作品、ジェイドの2作品に立て続けに主演。後者の作品は、B 級映画と、 揶揄されながらも、木曜洋画劇場で何度も、TV 再放映されるなどしたためカルト的な人気を、博した。この時期以後、青い瞳とふさふさの赤毛をトレードマークに、日本でもブレイクし90年代を代表する、セクシー男優と評価される。その後一時低迷するが、2000年の主演作、ザ・ネゴシエーター交渉人で抑制した演技を披露。2002年から、 放映開始となった犯罪ドラマ、CSI マイアミで、第一戦に復帰した。ちなみに、保冷書兼役を演じて以後、このシリーズの出演のみに仕事を絞っており、他の役を演じることには興味こそあるが、当面 CSI に洗練する胸を来日した際に、語り、また、保冷書という一つの役であっても、多様な幅の広さを常に感じており奥深さは尽きない、と述べていた。なお、 保冷書役で CSI すべての姉妹編に登場した唯一のキャラクターでもある。その他の近年のヒット作に2001年の主演作で廃墟となった病院を舞台にした異色ホラー、セッション級などがある。2009年11月、経済フホーブス氏がアメリカのテレビ界で最も稼いでいる男性のランキングを発表し、 2008年6月から2009年6月までの収入が900万ドルで10位にランクインした。2010年8月、テレビガイド紙によると CSI マイアミの1話あたりの推定出演料が37万5000ドルであることが分かった。CSI 終了後は一切役者としての仕事をしておらず、事実上引退状態にある。私生活では3度の結婚歴があり。 女優のレイチェル・ティコティンとの間に娘が一人いる。その他にも2004年から交際しているガールフレンドのリザ・マルケズとの間に2005年と2007年に子供が生まれている。また、マイアミの医療などを扱うスティームのオーナーの一人でもある。また、リザ・マルケズから契約違反罪や詐欺罪等で告訴され、数度にわたって裁判が行われたが泥沼化している。 カルーソ S Happy With CSY.by, by Felizoule Annual Farie Norden, LD, Homer Size and Sciences Make, A Weaning Combination, At least for the Cast of the Crime, Busting Dramaturgy's CSY, MYAMI.Felizoule Annual Farie Norden Speaks 2, デビットカルーソ Foo Place the Lead C. アジアアフリカ Intelligence Wire, HAT, アメリカのテレビ界で最も稼いでいるのは アメリカンアイドルの審査員、サイモン・コーエル。シネマトゥデイー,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 ー。http:/www.cinematoday.jp ページ n00207252013 年2月8日ラン。テレビドラマで1エピソードのギャラが最も高いのは、ドクターハウスのヒューローリー。シネマトゥデー。 http://www.cinematoday.jp スラッシュページスラッシュ n00262392013 年2月8日閲覧。CSI マイアミの保冷所元カノに訴えられる。シネマトゥデ http://www.cinematoday.jp コロンススララッッシシュュスラッシュページスラッシュ N00176492013 年2月8日閲覧。ありがとうございます。